フリーメイソン。謎多き秘密結社フリーメイソン。名前だけでも何やら怪しい感じがしますよね。そんなフリーメイソンの起源説を以前いくつか紹介させていただきました。こんにちは、藤吉田です。前回までに衣食職人説や人類の祖アダム説、ソロモン神殿建造者説などなど、どれも面白いのですが、今回はテンプレ騎士団説について解説したいと思います。ぜひ最後までご視聴お願いします。もちろん当チャンネルでの見解ですので、一説のエンターテイメントとしてお楽しみください。それでは行ってみましょう。テンプル騎士団が神殿跡で発見したもの。フリーメイソンの起源として根強くささやかれている説の一つに、テンプル騎士団説があります。これが初めて公表されたのは1737年のことです。今のフリーメイソンが組織されたのが1717年ですから、発足から20年後のことです。この頃、創設直後のメイソンに加入したイギリス、スコットランドの巡索使アンドリュー・マイケル・ラムジーの講話においてでした。それは次のようなものです。我らが祖先にあたる十字軍兵士たちは、キリスト教世界全領域から聖地へと召集されたが、各個人を単一の友愛結社の下へと再結集させることを絶望していたソロモン王は、神聖文字を用いて、我らが検証、我らが従うべき禁言、我らが参入するべき密儀を書き記した。この古代の書こそ、我らが結社のよって立つべき規範体系の原点なのだ。ソロモンの表した神秘の書は、十字軍の時代までに失われてしまっていたのだが、エルサレムが奪還された後でその一部が再発見された。王侯や領主たちはパレスチナから父祖の地へと帰還し、各地に諸々のロッジを設立した。この講話はメイソンの新規会員が受ける参入儀礼の際に発せられたものとされています。ということは、メイソン内部における一種の公式見解ということができるでしょう。しかしながら、これは実に驚くべき宣言なのです。ラムジーの講話に言う十字軍兵士たちが実際に聖地エルサレムを奪還した第1回十字軍を指していることは間違いありません。そしてこの第1回十字軍の結果、エルサレムへの巡礼者の保護を目的として結成されたと言われているのが、他ならぬテンプル騎士団なのです。1118年、フランスの貴族ユーグ・ド・パイアンを筆頭とするフランス北部トロワ出身の9人の騎士たちがエルサレム王ボードワンに接近し、騎士団の結成を申し出ました。巡礼者の保護というその目的に賛同した王は、エルサレムの神殿ソロモン神殿の跡地に隣接する一角を彼らに与えました。実はソロモン神殿は紀元前587年に新バビロニアによって破壊されています。そしていわゆるバビロン都市後の紀元前515年に再建されました。さらに新約聖書マタイによる福音書に登場するユダヤ王ヘロデの手で全面的に改修されますが、紀元70年のユダヤ戦争の際にローマ軍によってまたしても破壊されています。そのためテンプル騎士団が結成された当時はすでに壁の一部しか残っていませんでした。このソロモン神殿にちなんで、彼らはキリストとソロモン神殿の製品騎士団と名乗りましたが、一般的にはテンプル騎士団と呼ばれたのです。しかし騎士団設立後の7年間、この9人の騎士が実際に巡礼者の保護に当たっていた形跡はありません。むしろ彼らは
与えられた神殿跡の地下の発掘に没頭していたらしいというのです。神殿跡地を発掘して彼らは一体何を探していたのでしょうか。スコットランドに逃れた騎士団の残党たち。1126年、ユーグ・ド・パイアンはフランスに帰国します。当時の宗教界の大物である司徒会士クレルヴォーのベルナールの後ろ盾を得て、テンプル騎士団は教皇の正式な認可を受けます。そして教皇にのみ直属し、それ以外の司教や司祭からは一切の監督を受けることがないという特権を獲得しました。ここからテンプル騎士団は大発展を遂げることとなります。人材と資金が瞬く間に同騎士団に流入しました。騎士団はヨーロッパ全土に管区街道と呼ばれる支部を設立し、それを基盤として史上初の金融業にまで進出したのです。これによって騎士団の富は止まることを知らぬ勢いで増大し続け、ついにはヨーロッパで最も豊かな財力を誇る巨大組織にまで成長しました。しかし世の中、出る杭は打たれるものです。その美貌ゆえに探偵王の異名で知られるフランス王フィリップ4世がテンプル騎士団の巨万の富に目をつけ、これを強奪せんと図ったのです。1307年10月3日金曜日、フィリップ4世はフランスにいた1万5000人に及ぶテンプル騎士団員たちを一斉に逮捕しました。そして異端をはじめとする様々な罪状で告発したのです。歴史上最も驚くべき奇襲作戦の一つと言われています。騎士団員たちは過酷な拷問によって告発された罪のすべてを認めさせられ、認めない者は家計に処されました。かくして流星を極めたテンプル騎士団は資産をも没収されて壊滅し、歴史上から永遠に姿を消したとされます。しかし実際には騎士団の生き残りたちは没収されてもなお膨大であった資産とともに艦隊を組んでスコットランドに逃れ、この地でテンプル騎士団の意志を継ぐ新たな秘密結社を作ったと言われています。実際テンプル騎士団の残党がその後もスコットランドで名脈を保ったことは歴史的事実です。果たしてラムジーが公式に宣言したようにフリーメイソンの起源はスコットランドに逃れた騎士団の残党が作った秘密結社にあるのでしょうか。確かに設立当初のテンプル騎士団がその公式の任務である巡礼者の保護を放り出して、もしくはその任務を隠れ蓑にして、実際にはソロモン神殿跡の地下の発掘に先進していたという事実は、ラムジーのソロモンの表した神秘の書の一部がエルサレム奪還後に再発見されたという主張と一致します。すなわちソロモン神殿の地下を発掘していた騎士団員たちはそこで本当にソロモンの表した神秘の書を発見したのかもしれません。だとすればその古代の英知を携えてヨーロッパに帰還した彼らが有力者ベルナールの引き立てを得たことも、なぜかその後ヨーロッパの建築形態に突然ゴシック様式という革命的な進歩が生じたことも納得がいくのです。いかがでしたでしょうか。テンプル騎士団とフリーメイソンの関係はかねてより、都市伝説界隈では有名な話しですよね。過去の真実は分かりません。しかし点と点をつなげて考察できるのも歴史の面白さですよね。最後までご視聴いただきありがとうございました。もしこの動画が良かったら、いいねボタン、チャンネル登録、コメントよろしくお願いします。